今年10月にオープンする羽田空港の新しい国際線旅客ターミナルビルが完成し、今日報道陣に公開されました。10月21日にオープンする羽田空港の新国際線旅客ターミナルビルは5階建てで、2階が到着ロビー、3階が出発ロビーとなっています。このターミナルビルがオープンすると鉄道のアクセスが非常に楽になります。モノレールの改札を出るともう目の前が出発ロビーなんです。また外国人旅行客向けに4カ国語対応のコンシェルジュを設けるなど、鉄道会社は様々なサービスを提供します。4階と5階には合わせて100余りの商業施設が入り、飲食店が入る階には江戸の街並みが再現されています。さらに国内の空港で初めてとなる最新型のプラネタリウムも作られ、星空を眺めながらビールや軽い食事が楽しめるということです。羽田空港では10月21日からターミナルビルがオープンするとともに4本目の滑走路の利用も始まり、10月31日からは東アジアだけだった国際線がハワイ、パリ、シンガポールなどの欧米や東南アジアにも拡大します。